嫁に代わって盛大だべ。お侍なんてもう信じられねえだ。バカが、農民が手を血に染めてどうする。小十郎様、俺ここには来たくなかったっす。丸は風の子、風の子、サビー出たな、成敗。燃える愛あれば寒さなんて、エックス。これ以上、オラたちの米は渡さねえ。泣きべそ書いても知らねえぞ。一気を起こすなど、けしからん。いやだね、忍びの仕事とはいえ。何故お主らは戦うか。それがし、ここへは来たくなかった。犬千代様、これも武家の務め。それがし、なぜか寒い。あの怪我はどこにしまったかしら。確か、おい、一気なんかやめろ。つべこべ言うでない。拙僧についてこい。冬将軍が我らの矢は肌を刺すであります。雪見酒としゃれ込みたいの。民草の相手などしておれんというに。この地を訪れるは関東が北条の。戦わせよ。わしは間違えていたのか。雪合戦なら誰にも負けねえ。嫌なもんじゃ、農民相手とは。大将はガキだって。米がなければ麦を食べるがよかろう。民草よ、死を選ぶか、さもあらばあれ。謙信様が悲しんでいる。民草よ、死を選ぶか、さもあらばあれ。一気か、大それたことを考えたものだね。どうあっても我に逆らうか。さて、どうする秀吉。死を急ぐな。我の作る国を見届けてからでも遅くはない。寒いですね。早く温まりたいな。仕方ない。バカな、一体何が不満だというのだ。ここは全てを凍らせる。なぜあなたたちの希望は凍らないの。農民どもが逃げ惑うがよいわ。神様、オラたちに力を。年貢滞納。明るく一気。